これからの時期に食べたい本場三輪そうめんの涼やか贅沢ランチ。大三輪神社から立ち寄りやすい本場三輪そうめんが味わえる煎じ亭。竹の器に盛られた美しい三色そうめん、つるっと涼やかな喉越しにサクサク天ぷらの満足感。煎じ亭の大人気メニュー冷やしそうめん、ワンランク上の贅沢ランチ。和牛彩り御膳、牛たたきに五色そうめん、特製のめんつゆに加えトマトつゆ、くるみつゆ、3つの味で楽しめる贅沢仕様。暑い時期にこそ食べてほしい涼やかな贅沢ランチが楽しめる煎じ亭。気になったらみんなも一度行ってみて。